寿司田生活23日目ということで、ではやっていきましょう。はい、というわけで、そうですね、全体的に平均的に安定してきたんですけど、ちょっとミスが多いかな。
こういうのとか。危ねはい、というわけで2000円オーバーできなかった悔しいですね。ちょっとまあちょっと明日からね心入れ替えて向上できたらなと思います。ご視聴していただきありがとうございました。